蔵前三大決戦、いよいよ最後のカードであります。ジャンボスロタ対ニック・ボックインクルのインターナショナルヘビー級、そして AWA 世界ヘビー級のダブルタイトルマッチです。全日本プロレスのエースジャンボ鶴田にとりましては、今後のレスリング生命を左右する大きな、そして危険をはらみました賭けでございます。さあ、ジャンボ鶴田の試合前の表情どうでしょうか。徳光さん、ちょっと伝えてください。はい、こちら司会室でありますけども、倉持さんね、ちょっとジャンボ鶴田選手にお話を伺うのがですね、はい、なんかなんていうんですかね、やっぱりこの緊張の中に水を差すような感じがいたしまして、非常に緊張してますね。非常に申し訳ないんでありますけども、でも今天竜選手がベルトを取りましてですね、今報道関係の写真を、取り終えました後、鶴田選手はよっしゃっていうふうに手を叩きましたね。はい、刺激になりましたか。良い刺激になってました。はい、しかし感染ですね、ニック・ボックウィンクルっていう選手はこの AWA の王座につきましてから本当に粘りっこく、とにかく守るだけのチャンピオン、つまり守りの名人という感じがするんでありますけども、そのあたり過去5度挑戦いたしましたの施策はどうですか。そうですね、もうここまで来たらもう全力でぶつかるだけですよ。はい、でもないですね、他にはね。はい、鶴田さんの明晰な頭脳の中には何かコンピューターといたしまして、こうあれじゃないですか、作戦があるんじゃないですか。ジャンピングニーパッドがね、顔面の一箇所に集中してできたので、この辺から突破口になった。ジャンボ選手 のジャンピングニーパッドは最近は顔面を狙うんではなくて顔面の一箇所を狙うというコントロールがいいようでありますけど、頑張ってください。自信はありますか、鶴田さん。頑張ります、自信あります。さあ、超満員の蔵前国技館、もしこのジャンボ鶴田選手が日本人で初めて AWA の世界チャンピオンになりましたら、ご覧ください、この大観衆の皆様、おそらく感動の旋律を奏でることでありましょう。さあ、鶴田、もう機は熟しました。レスリングキャリア12年目、レスリングテクニック、勝負根性、展開の読み、全ての面で最高の才能を持った男です。33歳。さあ、やや緊張しておりますけれども、この親しみに満ち溢れましたムード、プロレス界に女性ファンをたくさん購入させました。今夜の蔵前も圧倒的な女性ファンが詰めかけています。さあ、ジャンボ鶴田入場してまいりました。さあ、そして今度は反対側、ニック・ボック・ウィンクルの登場でありますが、ご覧いただいておりますのがスペシャルレフリー、ご存知テリー・ファンクであります。非常に豪華版、元 NWA 世界ヘビー級チャンピオン、引退いたしましたテリー・ファンクがこのダブルタイトルマッチ特別レフリーとして参加でございます。そしてサイドにおりますジョー・樋口さんもレフリング、2人レフリーということになります。さあ、今度は反対側の花道、 AWA 世界ヘビー級チャンピオン、ゴージャスニック・ボック・インクルの入場でございます。まだ表情見えませんけれども、あ、これです、この選手です。常に落ち着き払っています。威風堂々という感じのニック・ボック・ウィンクル、通算しますとすでに8年にわたりまして王座に君臨しています。この日本のリング上では過去2回、東京都千歳で今ご覧いただきましたジャンボ鶴田の挑戦を受けまして辛くも防衛に成功しています。しかし、まあまりにも長い長期政権だけに、どうやら去年のクリスマスあたりからニック政権に赤ランプが点滅し始めました。果たして王者ニック・ボックインクル、こんな不吉な風潮をこの日本で引き払うことができるでありましょうか、一掃することができるでありましょうか。王者ニック・ボックインクルの入場です。2大タイトルマッチセレモニーが今始まりますが、リングの下からまず日本テレビから世界チャンピオンに、そしてインターヘビー級チャンピオン鶴田に、特別レフリーのテリー・ファンクに豪華な今花束が贈られました。立ち会い人の PWF ロード・プレアス会長にも花束が贈られております。これよりタイトルマッチ宣言です。Jumbo Tsuruta of Japan and the AWA World Heavyweight
champion, Nick Hartwinkle from Beverly Hills, California, USA. This great event is under the authority of the AWA, sanctioned by the PWF and the NWA. February 23, 1984. Lord Clear is the next Wrestling Federation president, Jono Arigato. インターナショナルヘビー級、そして AWA 世界ヘビー級のダブルタイトルマッチの認定者が今読み上げられました。そしてそれぞれのベルトがひとまず本部の方に返還されます。ジャンボ鶴田の胴に巻かれましたインターナショナルヘビー級の鶴田のベルト、そして AWA 世界ヘビー級の、ニック・ボック・インクルのベルト、これがひとまず本部の方に預けられました。なお先ほどご紹介しましたが、今夜のレフリーはテリー・ファンク、これは NWA のボブ・ガイゲル会長、それから AWA のスタンリー・ブラックバン会長、そして PWF のロード・ブレアス会長からの要請で決定したものでございます。公平に裁きたいということを言っておりました特別レフリーのテリー・ファンクです。さあそれぞれの豪華なベルト、これが1万2500人のお客様に今紹介されております。インターナショナルヘビー級のベルト、そして AWA 世界ヘビー級のベルト、2大タイトルマッチ、ダブルタイトルマッチです。リング上ではこれより両選手が紹介されるものと思われます。勝負の方は60分の一本勝負、後ほど試合ルールは皆様にご紹介したいと思います。世界のベルトを取れば三冠王です。日本選手として初めて AWA 世界を制するか、ジャンボ鶴田。アメリカンレスリングアソシエーション AWA 世界ヘビー級第32代のチャンピオン、そしてレフリースペシャルレフリーテリー・ファンクであります。さあがっちりと握手を交わしております。クリーンなファイトを展開したいと世界チャンピオンのニック・ボック・インクルが言っておりました。そしてジャンボ・鶴田の方はもう攻撃あるのみと言っております。さあテリー・ファンクの右、ああフライングボディアタック、起点を制したフライングボディアタック、世界チャンピオン、世界チャンピオンがフライングボディアタックを見せました。危なかった鶴田、不意をつかれました、不意をつかれましたジャンボ鶴田。山田さん、まさにこの癖を制しましたね。大変やっぱり癖ものですね、癖ものですね。油断は絶対できませんよ竹内さん、はい、これまでの世界チャンピオンニックは日本のファンにも印象が強いと思うんですけれども、どちらかと言いますと守りのレスラーですが、今日はびっくりしましたね。当然最初に10本は守りに回るはずだったんですけどもね、今日は先手を打ちましたね。そうですね、やっとジャンボ鶴田が落ち着きました。黒いトランクス、日本の伝統、最高の権威がありますインターナショナルヘビー級のベルトを獲得したジャンボ鶴田、このジャンボ鶴田がインターヘビー級をかけて世界のベルトに今挑んでいるところであります。なお今リングサイドでは原リングアナウンサーによりまして、この試合のルールが紹介されております。さあ問題なのはこの両者の過去の4回のタイトルマッチで反則勝ち3つがあります。このジャンボ鶴田ですが、反則勝ちではタイトルが移動しなかった、こういったことを踏まえまして NWA それから AWA PWF のそれぞれの会長が協議した結果、 PWF ルールを使用、これはカウントアウトは20カウント、反則負け、リングアウト負けでもタイトルは移動するという新ルールですね。そうですね、はい、これはまああの PWF として決まっているルールですから、特に新しくこさえたということではないんですね。そういうことですね、はい、まああのいわゆる両方の会長もですね、納得し、まあ、チャンピオン、両チャンピオンとも納得してやるわけですから、はい、これはもうルールの通りに行われますね。そうですね、そしてこのダブルタイトルマッチは今夜の蔵前決戦と2月26日の大阪府立体育会館で2回にわたりまして勝負が展開されます。ジャンボ鶴田対ニック・ボック・インクルのまさに世紀のダブルタイトルマッチであります。竹内さんはこの問題のタイトルマッチルールですけれども、はい、両者公平というふうに見てよろしいでしょうか。いやこれはですね、やっぱりジャンボにとって非常に有利なルールだと思いますね。なるほど、というのは過去もやっぱり4回のタイトルマッチですね、3回やっぱり反則勝ちをしているわけですね、はい、それでやっぱりタイトルが取れなかったジャンボだけですね、このルールをうまく使えばですね、今度はビッグチャンスがやってきますね。
王者世界チャンピオンのニックが2アタックで相手を威嚇して左の腕を取りました。世界チャンピオンニックボックウインクルの今攻撃が展開されております。まあ、過去の対決ですけれどもノンタイトルを入れますと鶴田側から見ますと3勝2敗、こういうような星が残っています。3勝2分けです。ジャンボ鶴田は一度もこの世界王者ニックボックウインクルから負けておりません。前半の5分間が今過ぎたところですけれどもペースは世界王者ニック・ボックインクルのペース、完全にハンマーロックで決められております。さあ竹内さん、はい、はい、竹内さんどうぞ。鶴田選手は完全にあれですね、読みが外れましたね。あ、なるほど。あの控え室ではですね絶対にあの相手は守りに回るから、前半攻め抜いてやると相手のスタミナを奪ってやるってなことを言ったんですけども、完全に裏をかかれたって感じがしますね。そういう展開になりましたね。竹内さんいかがですか。これはですねやっぱり過去4戦のタイトルマッチ見てもね常にやっぱりニックはそういう戦法を取ってきましたからねジャンボは当然やっぱりそういう作戦を立てたと思いますね。あ、そうです。それがやっぱり裏目に出てきますね今の段階では。さあ苦戦を強いられております。インターナショナルヘビー級のチャンピオンジャンボ鶴田。竹内さん、はい、この日本の主砲今度はジャンボ鶴田の持ちますインターナショナルヘビー級のベルトの価値を一つご紹介願いたいと思います。これはですね日本のプロファンが皆さんご存知のようにね力道山からジャイアントババアに受け継がれたねまさに日本の主砲と言われている一番大きなビッグタイトルですね。はい、やっぱりこのインターを制するものが日本マット界を制す、この言葉はやっぱりジャンボに受け継がれても今まだ立派に来ていると思いますね。はい、ジャンボ鶴田は昨年の8月の31日この蔵前国技館のリング上で宿敵ブルーザーブロディを倒しまして新チャンピオンになったわけであります。まあ、日本選手がこのインターナショナルヘビー級のベルトを巻いたのは実に11年ぶり。まあ、このインターナショナルヘビー級のベルトが日本プロレス界を背負って立つ男の、まあ、称号と言われ続けているゆえんもこの連綿と続く歴史にあるわけですね。山田さん、そうですね、はい、まあ、とにかく日本のプロレス界では最もその価値ありと言われているタイトルですね。まあ、これを巻くというのが本当に日本のプロレス界の代表と言ってもいいでしょう。そうですね、まあ、その大事なですね虎のこのタイトルをかけて、まあ、鶴田選手は今晩挑戦しているわけですね。本当に気持ちとしては苦しいと思います。そうですね、苦しい中にね、まあ、負けられるんですね。負けたらもう元も子もなくなりますからね。そうなんですよ。こういった意味では本当に大きな博打かけですね。もう大変に大博打ですね。はい、さあそのちょっと苦戦を強いられているジャンボ鶴田、しかし若さがあります。ジャンボ鶴田馬力があります。瞬発力もあります。回復力も早いジャンボ鶴田、今後の展開に大いに期待したいと思いますが、世界チャンピオンニックの攻撃まさにエネルギッシュ。もう左の腕ハンマーロックからこの左の関節を取る技、徹底的にジャンボ鶴田の左の腕攻撃に出てまいりました。まさに熱っぽい攻撃、はい、世界チャンピオンニックです。これだけやられますとね、なかなか回復するのに時間かかりますよね。はい、左の腕の付け根からつま先までちょっとご覧ください。今こうちょっと振っておりますけれども相当しびれてますね。あのもうちょっと今のところ感覚がないんじゃないでしょうかね。そうですね、さあここを思い切って狙ってまいります。一点集中攻撃ニック・ボックインクル、これが世界王者の強さかもしれませんね。竹内さん、ただですね、ジャンボの利き腕である右手を攻めないというところにですねちょっとニックの甘さもありますね。あ、そうですか、なるほど。鶴田側から取りましては右を攻められたらかなわないという気持ちがあるんでしょうか。姿勢をこの左半身半身にこう持っていっていることは、鶴田の頭の良さでしょうね。そうですね、あの確かに利き腕じゃない方を攻められている、それは非常にラッキーだと思いますけれどもね、はい、とにかく大変なしつこさですね。そうですね、1回転にしましたけれども世界チャンピオンニック・ボックインクル、相変わらずジャンボ鶴田の左の腕をずっと相撲込んであります。腕を報道してね、膝をねこめかみに当ててグイグイ押してます ね。 そうですね、これがものすごく効くんですよ。はい、なおこの今夜は土曜トップスペシャル蔵前三大決戦をお送りしておりますけれども、次回の土曜トップスペシャル全日本プロレス中継は3月の24日この蔵前国技館から実況生中継でお送りすることになっております。プレスさんの皆様どうぞお楽しみ願いたいと思いますが、次回の生中継は果たしてどういうカードになるのかご期待ください。さあダブルタイトルマッチリング上、世界チャンピオンニック・ボックインクル対インターヘビー級チャンピオンジャンボ鶴田の対決、今のところ一方的に日本側ジャンボ鶴田が押されています。
ただね、ニックは相当ねここまでのコミュニティにねパワーを出してますよね、はい、そうすると私の見るところスタミナでは絶対にね鶴田選手の上だと思うんですね、はい、ですから一旦ね反撃の口を切って出れば、はい、一気に押していくんじゃないかと思いますね。ハンマーロックからアームバーに攻撃を変えました。ニックの狙いは竹内さん何なんでしょう。この腕殺しが一体何の布石になるかというのはやっぱり不気味ですね。本当ですね。左を完全に取りましたニック・ボックインクル。さあ1万2500人ここでジャンボコール。ジャンボコールがジャンボ鶴田の耳に入っているかどうか。しかし本当に一方的に攻められている展開鶴田であります。かつての山田さん4回の挑戦の時にはそういう流れにはならなかったんですがね、全然違いますね。全然違いますね、ただね私が見るところは鶴田選手があんまり逆らわないですね、はい、これはやっぱりね鶴田選手にも何か作戦があるんじゃないかと、はい、そんな読みもできますね。このなんて言うんでしょうか裏の読みを見ますともう相手に身を預けているというような感じもなきにしもあらずですね。そうなんです。ですからね、まだまだスタミナはね十分あると思いますね、はい、さあやっと鶴田が立ってここでほどきます。さあ鶴田の猛反撃開始か。さあ表情が変わりました。表情が変わりました。自ら気合を入れます。間に入るのはスペシャルレフリーのテリーファンクであります。テリーファンクのレフリングぶり初めてだそうですけれども竹内さんどう見てますか。なかなかキビキビしてますね、はい、やっぱりいいレフリングミスですね。そうですね。この黄金カードにふさわしいスペシャルレフリーテリーファンクであります。記者会見でテリーファンクは言っておりましたけれどももう二度とマットに復帰する予定はないとはっきりと日本のファンに伝えてくれとこういうことであります。今は歌手活動だそうですね。そうですね、LP レコード出したりですね、はい、なかなか精力的に頑張ってますね。そうですね。倉持さん、はい、テリーファンクなんですけどね、天竜さんが天竜選手が控室におりますが彼も控室におりまして、天竜さんに何かしらその策を授けていたんですよ、はい、ところがですねこの、その AWA とそのインターのです、ね、ダブルタイトルはレフリングを務めるということで、日本側の控室には全く顔を見せませんで、はい、日本側外人側の控室の間に通路がありますね。そうですね。あそこを行ったり来たりしたり、行ったり来たりしておりました。そうですか、はい。まあ、より公平にということなんでありましょう。そうでしょうね。見事なレフリングぶりでありますテリーファンク。さあ両選手の動きまだ世界チャンピオンニックの攻撃であります。今度はハンマーロックうまく回転させますね、キーロックに取ってますね、はい、今度はキーロックに変わりましたね、はい、非常にね先ほどから見てますとニックとクインクルという選手はねラッカルな技を使いますね、やっぱり本当のプロレスのね、うん、基本に忠実というか、はい、まあさすがにテクニシャンですね。そうですね。AWA の KO バン・ゴニアが引退した後おととし56年の夏にはオットー・ワンという、まあ、新進気鋭の選手に短期間、まあ、王座を奪われたんですけれどもあっという間に取り戻しまして現在に至っております。まあ、昨年は老快なマッドドッグ・バショーンこういった選手方に反則負けを聞きましてあまりいい噂がこの日本には入ってこなかったんですけれども今日はしかし竹内さん見違えるようなレスリングですね。やはりここ一番になりますね。やっぱりニックのうまさというのが光ってきますね、はい、やはりねチャンピオンというのは絶対に守らなきゃいけないという意識があるわけですね、はい、ですから、まあ、毎回ねタイトルさんのために全力を出したんじゃダメですね。そうですね、相手を選んで今日の鶴田選手は強いぞと思ったらもう本心の力を振り絞ってきてるわけですね、はい、何が何でも勝負にかけないでベルトを守るというのが、まあ、王座に与えられた使命ですからね。そうなんです、そのセオリーを忠実に守り抜いております世界チャンピオン AWA の世界チャンピオンニック・ボックインクルです。しかし不思議なぐらいですね、はい、今までのところ鶴田選手の技が出てませんね。出ませんね、ゴング開始と同時に受けたものすごい勢いで突進してきたフライングボディアタック、これで完全にこのバランスを失いましたジャンボ鶴田。試合の展開がもちろん頭の中に大いに刻み込んでいたと思いますけれどもこれでもう本当に試合の組み立てバラバラになりましたね、おそらくねかなり精神的なショックを受けたんじゃないかと思いますね、はい、一発はやっぱり来ましたね。
公平な立場でレフリングを見せておりますテリーファンク。テリーファンクの顔面も好調してまいりました。それから山田さん、今夜のこのダブルタイトルマッチは NWA 対 AWA の対決であり非常に重要なんだということをスペシャルレフリーのテリーファンク言ってましたね。そうですね、はい、やっぱり広い意味で見ますとね、 AWA と NWA の対決ですね。ここでジャンボ鶴田が演じ切りで相手の体勢バランスを崩して、ここで一気に迎撃体勢に出ました。鶴田が飛びますか、ジャンピングにインパクト、顎の先端にヒット、顎の先端にヒット、いい角度で当たりました。ここから鶴田の流れか、しかしカウントワン、カウントワンで世界チャンピオンニックが跳ね返し、そしてロープに逃げます。倉持さん、はい、ニクボクイン君の右の目の下がちょっと腫れましたね。そうですか、はい、先ほどのジャンピングニーパッドヒットしてるんですね、完全に命中してますね。分かりました、はい、さあジャンボ鶴田ここで押せ押せムード、勝負はすでに15分が過ぎています。かつての山田さん、AWA の世界タイトルマッチも全て20分以上の長期の対戦でしたけれども、20分過ぎあたりが一つの山になるかもしれませんね。これは大きな分かれ目ですね、はい、あしかし攻撃に出ようとしたんですが、うまいですね世界チャンピオン、はい、ね、体を巻き込みます。さっきからね鶴田選手非常に不運だと思うのは、どうしても鶴田選手が反撃に移ろうとするとですね、今日のレフリー大変厳しいですね、反対に今度はまたしてもハンマーロック、そして左の腕への攻撃、流れるような攻撃を展開するニック・ロックインクル。さあしかし右の手、両方の手が回りました。ダブルアームスプロテックスの体勢に入っておりますが、足の位置はどうか、足の位置ちょっと左足が前に出かかっていますが、ニック・ロックインクルの右足サードロープに今足を伸ばしました。さあ再びリングの中央に今度は力で持ってきて、ダブルアームスープレックス、人間風車華麗に決めるか、インターヘビー級王者ジャンボ鶴田、今度はどうやら技の切り替え、パイルドライバーに行きそうだ、パイルドライバーに行きそうだ、あっとまずパイルドライバー技を切り替えました。鶴田やっと冷静になってまいりました、やっと冷静になってまいりました。カウント今度は2まで入りました、いいですね、さっきのカウント1も、ね、簡単に跳ね返されましたけどね、はい、今の技の切り替えも良かったですね。本当ですね。そこで再びもう一回パイルドライバーを打ちます。脳天不意打ち2連発を放ちました。ジャンボ鶴田そのまま相手の表情を見て思い切って体をかぶせます。カバーの体勢、いずれもカウント2、カウント3まではまだほど遠い、そういう感じがいたします。何しろ守りのうまい世界チャンピオンのニック、さあ日本人として初めて世界のベルトを取れるか、あとフライングボディスダースドロップ、フライングボディスダースドロップもカウント2まで、あと一つ、あと一つ足りません。インターヘビー級の王者ジャンボ鶴田、 AWA の世界チャンピオンとして日本選手として初めてベルトを巻くことができるか、まさにこの日本プロレス界の歴史を塗り替える一瞬、これを1万2500人のお客様もう固唾を飲んで見守っておりますが、押しむらくは鶴田が前半戦ではありますけれどもペースを奪われています。竹内さん、はい、鶴田はどこで勝負に出ますかね。おそらくニックはですね、こういう展開になりますと、はい、今度逆に逃げにもありますからね、それによっては絶対に逃がさないことですね。そうですね、本当にそうですね。さあジャンボ鶴田がもうがっちりと全体重を抜しかけています。ジャンボ鶴田197cm 115kg、 世界チャンピオン 187cm 120kg であります。平本さん、右サイドでちょっと見てるんですけどもね、はい、ニックボックインクルっていう選手は疲れてるような表情してますけども、疲れてないですね。時折キラッとなんか目が光りますね。相当これ山田さん、したたかなレスラーですね。いやもう大変な老快さを持ってますね。そうですね、ですから確かに徳光さんおっしゃるようにね、まだまだねスタミナを温存してますよ。さあ両選手が初めてリングの外に出ました。場外戦です。ジャンボ鶴田対ニック・ボックインクルのダブルタイトルマッチ、戦場を外に求めました。アウトサイドリンチ、すごいストップ、うわすごいパンチだこれ、ものすごい、もう身近で徳光さん見てますと、すごい肉体と肉体の合わされる音聞こえますね、バシッバシッと決まります。ものすごい重々しい世界王者ニックが放ちましたエルボースタッグであります。強烈ですね山田さん、はい、場外でねあれだけのことをやれるというのはね、このニックも
大きな作戦の一つですね。そして徳光アナウンサーのレポートにありましたように世界チャンピオンのニック表情全く変わりません。やや疲れた表情は日本のジャンボ鶴田の表情に陰りが見えました。年齢的にも若いジャンボ鶴田、さあスタミナ的にはどうでしょうか。ニードロップを落として思い切ってガーッと全体重を乗せ上げて覆いかぶさります。見事なカバーの体勢、世界チャンピオンニックちょっと押されてますね。勝負は今20分が経過したところであります。場外ではね、すごい打撃を食いましたからね、ちょっと今のところ表情が冴えないですね。そうですね。しかしね、まだまだスタミナあるはずですからね、はい、この苦しいところを乗り切ってなんとか道を見つけてほしいですね。ノールパッケージホールド、一瞬の隙をついた返し技ジャンボ鶴田。さあここで頭のレスリングに切り替えましたか。しかし今のところパワフルな攻撃は世界チャンピオンニックです。さあここで最後入れ替えるか。さあ相手を撹乱する鶴田、うまく振り向けてます。両者ダブルナックダウン、ショルダータックル合戦は両者ダブルナックダウン。テリーファンク両選手にカウントを始めました。カウント3、カウント3です。カウント3、カウント4が入ります。特別レフリーのテリーファンク、懸命なレフリング、カウント5で両選手今キャンバスに膝をついて立ち上がった。勝負再開、鶴田が先に手を出す、鶴田が先に手を出す、バックを取る、やっとバックから入りかけました。コブラツイスト、バックからのコブラツイスト、まだ18番のあのルーテーズバリのバックドロップは温存、チャンスを狙っています。初めてバックから攻撃を仕掛けましたジャンボ鶴田です。しかし竹内さん、はい、いつものペースではないですね。ちょっとやっぱキレが悪いですね。そうですね、山さん、技のキレも今一つという感じがしませんか。いやいや、そうですね、それと先ほど見せたあのスモールパッケージですか、ああいうそのいわゆる小手先の技ではね、ちょっとニックを倒すことができないですね。ですからあれね、もうウルトラシーのね、いわゆるそのトップロープからのドロップキックであるとか、あるいはルーティングバリのバックドロップといったような大技でなきゃ無理ですね。そうですね、さあ両選手の対決、まあ、プロレス関係者の皆さんに聞いてみましたところ、今夜の勝敗のポイントというのは、まあ、お互いに手の内を知り合っている中ですので、一つ誤ったポイントと言いましょうか、お互いにたった一つの間違いを引き出した方が勝利を握るんではないか、こういう予想を立ててますね。それは一つの見方ですよね、はい。まあ、しかし今日の予想というのはですね、私は鶴田選手が勝つというふうに予想してたんですけれども、ちょっといきなりスタートのペースが狂いましたね。それでもって私の予想はもう根本から覆ってしまった、はい。いやしかしね、この試合の流れを見てますとね、鶴田選手やっと自分のペース掴みましたね。そうですか、えー、しかしここに来まして再びニックが攻撃、体を合わせますジャンボ鶴田も力いっぱいの攻撃、ニック・ボックインクルを倒して、さあ大歓声が沸き起こる蔵前国技館、リング上真ん中であります。エプロンに逃げることはできません。さあ自ら気合を入れる鶴田、相手の顔面にパンチを一発食らわせました。そしてコーナーマットに叩きつける。さあここから攻撃が始まるジャンボ鶴田であります。鶴田の体が踊るように動き出しました。全身バネ全て恵まれました最高の才能を持った男ジャンボ鶴田。さあ世界のベルトへ大手をかけておりますけれども、今夜は先制攻撃によりましてなかなか自分の攻撃出せません。さあやっとここで20分が過ぎたあたりから鶴田らしいところが徐々に見えてまいりました。竹内さん、はい、勝負の時間帯20分を過ぎましたけれどもどうでしょう。そもそもニックはスタミナ面の不安が出てきますからね、はい、ジャンボとしては攻めどころですね。今夜はいわゆる新しいルール PWF ルールでありますので、いわゆるダーティーファイト、反則によります防衛は許されておりません。さあ鶴田が突っ込んだ、思い切って膝頭を打ち当てます。ジャンボ鶴田またひるみました。後ろからの攻撃、背中隙があります。ダブルチョップを合わせてまいりました。そしてゆっくりと、まだカバーにはいきません、リングの中央、そしていいポジションを取った、いいポジションを取りました。腕を完全に挟んでますね。完全にね、自分の股の間に挟んでますね、はい、動きを取れなくしますね。それでは鶴田といえどもなかなかバックからの攻撃できません。やっぱりね、ニックというのは先ほど来老解と言ってますよね、
あの参ったふりですよね、はい、明らかにあのコーナーでロープダウンしてるのはもうあれは誘いですよ、はい、さあジャンボ鶴田です。竹内さん、ジャンボ鶴田選手はインターナショナルヘビー級のベルトを取ってから、防衛に成功してからですね、はい、俺の世界チャンピオンのニックよ、俺の日本の伝統インターのヘビー級にどうだ挑戦してこいというような強気な発言をしておりましたけれども、今夜の対決を見ますとやはり AWA の世界のベルトちょっと大きな壁という感じがしますね。やはり世界の名称が少なくありましたね、なかなかやっぱりその壁は厚いですね。そうですね、勝負は25分が今経過してまいりました。1万2500人のお客様固唾を飲んで、もちろん誰一人動きません。もう一心にこの両選手完成された2人のレスリング懸命に見ております。さあ再びここで25分が経過したところで鶴田へのコールが始まりました。さあジャンボ鶴田が技を仕掛けます。さあ相手を倒します。これ聞いたみたいですよ。聞いたみたいですか、ニックの表情どうでしょうか。目が今朦朧としてましたけどもね、分かんないなこの人は。分かりませんね。非常にね、はい、ロープに近いところのカーズを落としだったんですよ ね、あの一瞬綺麗に見えたけど、この後の反撃がねすぐこれですからね、はい、本当に油断大敵であります世界チャンピオンニック・ボックウィンクル。さあ今度は肩から当たりました。おっとグリーンの鉄柱へ、どうやら世界チャンピオンニックの左の肩が激突したようです。さあ左の肩が激突した。ちょっと左の腕が下がりますが、バックからはこれは攻められます。鶴田しかし正面を受けました。正面を受けました。世界チャンピオンニック絶対に後ろを見せません世界チャンピオン。さあジャンボ鶴田がここで反撃の糸口、思い切ってキック、キックを打ちまくる打ちまくる、相手の耳のあたり、それから後頭部、頸動脈、背中、思い切ってジャンボ鶴田スタンピング攻撃に出てまいりました。粘り強いですね世界チャンピオン竹内さん。なかなか粘り強いですね。ここでやっぱりジャンボは何かやっぱり大きな投げを打つことですね。投げ、さあここで世界チャンピオンのニックの動きが止まっています。さあさあダブルアームスープレックス初めて成功、ダブルアームスープレックス成功。ちょっと世界チャンピオンダメージを受けている。ここはチャンス、完全とカバーの体勢に行くんでありますが、しかしものすごい勢いで返します。世界チャンピオンのニック、さあ2つ目のスープレックス、サイドスープレックス、いい反り投げ、いい反りを見せました。思い切ってサイドから後ろに、あーっと抑え込みます、抑え込みますが、これまたカウント2、場外によりますサブレフリーの上樋口レフリーもカウント2、スリーパンと非常に呼吸を合わせています。2人レフリーで行われておりますダブルタイトルマッチ。さあジャンボ鶴田起き上がりました。やや表情がこわばっておりますけれども、体が非常に温まってまいりましたので、非常に流れるような展開になりつつあります。さあジャンボ鶴田、徐々に自分のペースにもつれ込んではおりますけれども、いつもの鶴田ペースはまだまだですね。そうですね、まだあの飛び技があんまり出ないですね。今ねあのせっかく投げを打ってたんですからね、ここで海老型の影響はどうでしょう。流れを全然トップしてしまう感じですね。両選手に懸命に声をかけます。特別レフリーのテリー・ファンクであります。竹内さん、はい、アメリカの AWA ジョーンズのタイトルマッチが25分を過ぎたあたりから、あの悪徳マネージャーと言われていますボビー・ヒーナーあたりがこの火星に出回るんですけれども、今日はマネージャーついてきてませんからね。アメリカではそのケースが圧倒的に多いんですね。今日はやっぱりそのマネージャーいませんからね。やっぱり攻めどころなんですよね。今日は PWF ルールであります。あくまでもリングの上で勝負をつけたいという両選手、場外カウントアウトは20カウント、そして反則勝ち、そしてリングアウト勝ちでも世界の王座は移動いたします。さあシュミット式のバックキーカーで取りまして、キャンバスに叩きつける鶴田、ニックが左足を突き出しました。しかしあの鶴田選手がね、しきりに腰を攻めてますね。 あれはいい作戦だと思いますよ。いい作戦、相手の動きを止める作戦としてはの最大のポイントですね。そうですね、さあニックが立ち上がりますが、しかしまだまだ油断大敵。ニックの表情がしかし今度は完全に変わりました。かなりダメージを受けている。ジャンピングニーバットがドロップキック、ドロップキック、ドロップキック、強烈な勢いでドロップキックを飛ばしました。さあサードロープにもたれかかります。世界チャンピオンニック、しかしジャンボ鶴田もちょっと膝を打っておりますが、今度は世界チャンピオンが正面からパイルドライバーで攻め込んでまいります。
脳天食い打ちが当たりました。世界の壁は大きいか、ジャンボ鶴田、もう本当に実力、テクニック、キャリアから言っても世界のベルトに大手をかけたと言われておりますジャンボ鶴田でありますが、しかしなかなか世界のベルトは取れません。ショルダースルーで返す、そしてカバーの体勢です。ニック・ボックウィンクル、武井さん、ニックもここまで非常に、まあ、ダメージを受けているように見せながらも攻める時にはスピードがありますね。もうスタミナ切れだろうと思ってたんですけどね、まだまだスタミナ残してますね。勝負は今30分が経過してまいりました。なんと言いましてもダブルタイトルマッチ、ジャンボ鶴田も日本の主王インターのベルトをかけておりますので、負けたらインターのベルトは海外ということになりますが、さあショルダータックルでジャンボ鶴田を突き落とした瞬間にテリーハンクが場外ですね。そうですね、レブリーのテリーハンク場外に突き落とされてしまいました。これは不意を食らいました。特別リーグレフェリーの、テリーハンク、そしてジャンボ鶴田の表情はどうでしょうか。場外は20カウント、場外は20カウント、サブレフリーのジョージ・ベクレフリーが懸命なカウントであります。あのテリー・ファンクがですね、レフリーのテリー・ファンクはもう完全に足がもつれてますね。もつれてますね、はい、フェンスにちょっと緩みかかってますね、はいはい、ジャンボ・鶴田が今、ジャンボ・鶴田上がりました、やってきました、エプロンサイドから、こんな重くて抱え投げ、鶴田がちょっとダメージを受けているが危ないか。ニック、ここで思い切って攻撃に出てまいりました。ニック防衛、そしてインターヘビーも奪うか、そういう流れになってまいりました。ニック登場、ニック登場、あー危ない、危ない。勝負に負けますと、ジャンボ鶴田の日本の主砲、インターヘビー級のベルトも奪われます。思い切って場外に突き落としました。場外に突き落として、再び場外リングアウトのカウントが始まります。カウントは特別ルール、20カウントです。これが PWF ルールだったら、竹内さん、10カウントですからね。もう天井が入ってますね。もうね、危ないですね。20カウントです。これは鶴田が助かりました。テリー・ハンクもカウントを数えている。サブレフリーの、上位口レフリーのカウントを数えている。ジャンボがエプロンに手をついた。今、セカンドロープ、マッチを受け取ります。世界チャンピオンのニック。さあ、ここで、ロープ越しのブレンバスター、危ない。後ろに回った。後ろにバックドロップ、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 ジャンボ鶴田、悲願の世界のベルト奪取、鶴田おめでとう、鶴田おめでとう、もう全日本プロレス全員がリングの中に上がりました。鶴田、もう悲願の世界のベルト奪取、やりました、ジャンボ鶴田やりました。ジャンボ鶴田の大いなる野望達成であります。日本のプロレスを含めて30年を迎えましたが、今夜ジャンボ鶴田が大金字塔を打ち立てました。すごい勝利です。特別レフェリーのテリー・ファンクもジャンボ・鶴田を称えます。正式タイムが今来ました。32分ちょうど、ジャンボ・鶴田、ニューチャンピオン、AWA の世界ヘビー級のチャンピオンになりました。そして堂々、インターヘビー級のベルトも守り抜きました。2つのベルトがジャンボ・鶴田の胴にもたらされます。すごい快挙をやってのけました。ジャンボ・鶴田。まさに日本プロレス界の歴史の1ページを飾りました。ジャンボ鶴田であります。野望達成であります。いやー、すごかった試合ですね、山田さん。そうですね、もうこれほどね、手に汗を握ったことはね、ありませんね。まさにスリリングな展開。最後はブーケーズバリのバックドロップ、見事に構想しまして AWA 世界ヘビー級のベルトを獲得しました。これは嬉しい。ジャンボ鶴田、鶴田さん、これは大変なことですよ。 AWA の世界チャンピオンになったっていうことは、日本人で初めてだっていうことはご存知ですよね。はい、知ってます、はい、今頭の中に浮かぶのは何ですか。いや、ここまで12年間レッスンやってて本当に良かったなと思ってます。はい、しかし、まあ、今日の試合を冷静に振り返りますと、完全に鶴田さんは計算違いだったんじゃないかという気がします。はい、最後のバックドロップにね、何しろ自分の全てをかけようと思ってですね、でブリッジして最後は絶対この技で決めてやると思って、最初から攻めなかったのが良かったかもしれませんね。
しかしあのいきなりですね、おそらく相手はあの割と熱っこい攻めで、なんていうんですかね、もう守りに回るんではないかと思っておりましたけど、いきなり規制を制して攻めてまいりましたね、ニックボックインクルは。あのあたりはどうでした。端から攻めてきたんでね、これはチャンスあるなと思ったんですね。ここでちょっと計算が狂ったことがあるんですけど、何が何なのかよくわからないけども、もう大変なことですよ。大変なことですよ、これは。鶴田さんは試合前には何としてでもジャンピングニーパッドをどっかしら顔の一部分に決めてやると言っておりましたけれども、それはできませんでした。そうですね、ちょっと狂いがずれたかもしれないけど、有効だったかなり、苦戦でありましたか。ニックはやっぱり世界チャンピオンとして大変な事情がちょっとよく分かったですね。大阪での初防衛戦はいかがですか。もうこうなったら精一杯やるだけです。もう絶対負けないですよ。渡さないでください。はい、どうもおめでとうございました。ジャンボ鶴田選手、日本で初の快挙を成し遂げました。新しい勇者です。素晴らしい快挙をやってのけました。ジャンボ鶴田選手、見事三冠を達成、そして33歳、いよいよプロレス界の頂点に立ちました。 AWA 世界ヘビー級の王者ジャンボ鶴田、インターナショナルヘビー級の王者ジャンボ鶴田、インタータッグの王者ジャンボ鶴田、見事な三冠を達成。